こんにちは、あすちゃんです。皆さん、かくなるってアプリ知ってますか？ツイッターでね、3日前ぐらいにバズってたんだよね。で、私の周りの読書アカの人とかも結構始めたりとかしてたから、ちょっと私もやってみようと思います。せっかくなので動画にします。とりあえずインストールはしたので、ちょっとやってみたいと思います。まず登録からなんだよね。さっき公式サイト見たんだけど、すれ違う距離はね、1キロ圏内とかでいいらしい。だからワンチャン家にいるだけでさ、すれ違ったりとかしちゃうんじゃないかな。タクナルを持っているだけで、移動時間や通勤時間が本と出会える価値のある時間になります。偶然出会った本を通じて、自分の興味や考え方、価値観を発見できるかもしれません。うん、はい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 、はい、あ、私の現在地がバリバリ出ますね。すごい、え、もう出会ってるんだけどそっか、だから私の今1キロ圏内にいる人と今すれ違ってることになってるんですね。川上美恵子さんとか、これスクショ写せないな。これどうやって動画にしようかな、ちょっと難しいですね。待って、ちょっとすごい面白いかもしれない。タイムラインっていうところを見ると、すれ違った人のアカウント名と、まあ、場所と、あとおすすめの方の書影が出てるんだけど、その書影をタッチするとさ、それをおすすめにしてるアカウントの人の感想が100文字で添えられてるんだよね。それが面白いんだね、きっと。何年も前に読んだのに今でも忘れられない一冊です。適当な人もいれば、ものすごいきっちり書いてる人もいる。待って、じゃあただ外に出るだけじゃダメなんだね。自分のおすすめ本を新規登録しといた方が楽しいんだね、きっと。なんだろうな、え、みんなだったらどうしますか？どうしようかな。うーん、小坂和志、季節の記憶。目の前に今グリーンがあるんだけど、あの葉っぱがね、あるんだけど、それを見たらちょっと思い出しました。想定が確かそんな感じ。あれ、ないかもしれない。そんなことある、そういうこともあるのね、はい、え、ないのは全然いいんだけど、このデータベースみたいなのはどうやって作っているんだろう。じゃあまあいっか、とりあえず後で登録して、誰がいいかな、まあまあまあいいか。じゃあちなみにっていうことで、例えば町屋良平で検索すると結構出てきますね。あー、出てくる出てくる。これ好き、ショパンゾンビコンテスタントで、このページを開くと書影が出てきて、紹介が簡単なのが出てきて、自分のコメントを入力するところが出てくるんですね。なるほどね。OK。私これからお母さんと隣の駅にケーキを買いに行くので、ちょっと試してみようと思ったんだけど、どうなるかな？ちょっとやってみるね、でも。また後で報告します。帰ってきました。あのね、22冊とすれ違ってた。ちょっとした移動で結構本と出会えちゃったりとかして楽しいかもしれない。今の時期あんまりテレワークでね、あの外に出たりとかしない人も多いと思うから。私はこれね、地元でやるのがいいんじゃないかな。これ今すごい楽しいのよ。ネットの向こうには読書アカとかやってればさ、本好きの人とかたくさんいるなって思うけど、やっぱ身近に本が好きな人の知り合いってあんまいないんだよね。だからさ、その自分の住んでるところの半径1キロ圏内にこんなに本が好きな人がいるんだって思って、すごい楽しく嬉しく見ている。とりあえず地元でやってみた感想はこんな感じかな。どこにも行かなくても家でアプリ落としてみて、ちょっと眺めてみるだけでも十分楽しいような気がするけどな。多分明日外に出たら本当にたくさんすれ違うと思うので、またレビューします。じゃあね、やっほー。これさ、さっきのビデオの次の次の日なんだけど、皆さん地震とか大丈夫でした？昨日停電とかもしててさ、怖かったよね。そう、それで昨日タクナルの2日目使ってみたんだけど、バイトでちょっと都心に出たのよ。そしたらさ、66冊とすれ違ってた。楽しみ方分かってきた。出かけるじゃん、帰ってくるじゃん、でタクナルから新しい本とすれ違いましたっていう通知が届くじゃん。でアプリを開く。そしたら、あの昨日も話したかな、自分のタイムラインにすれ違った本の書影がね、バーって出てくるのよ。このアプリはさ、機能がシンプルなんですよ。タイムラインに出てきた本をただへーってスクロールして眺めるだけでも楽しいし、もっとちゃんと使おうと思ったら、書影の下にね、右にハート、左にバツっていうのがついてるのね。で、右のハートを押すと自分の読みたい本リストっていうのに追加されるんですよ。で、うん、興味ないなって思った本は左のバツっていうのを押すとタイムラインから消去されるので整理できてスッキリします。で、やっぱりね、さらに面白いのは、書影をタッチすると出てくるアカウント主の人の100文字の感想かな。タイトルだけ見て興味ない
ないなって思った本でも感想を見るとなるほどなって思ってハートをしたくなることもあるし、何よりさ、興味ある本とすれ違った場合はさ、そのアカウント主の人とすごく趣味が合いそうじゃないですか。だから書影を見ておって思った時はその人のアカウントに飛ぶと、その人が他におすすめしてる本がずらって見れるのですごい上がります。アカウントに飛ぶって言ってもつらつら自己紹介とか個人情報とか書いてあるわけじゃないんですよ。一応24文字で自己紹介が書けるようになってるんだけど、まあ24文字だから小説が好きですとか会社員ですとか、まあそんぐらいだよね。読んだ本を記録するアプリとかサイトっていろいろあるのは知ってたんだけど、多分自分続かないだろうなと思って何も手出したことなかったのね。読んだ本の記録をしたいのは山々なんだけど、でも文字で感想を書くってなるとそれなりに時間がかかるので続かなそうだなとか、あとはねツイッターで感想書いたりとかもしてたんだけど、なんとなくねフォロワーさんに対するメンツみたいなのがあってのびのび感想書けなかったりとか、じゃあネットじゃなくて自分の手帳にでも感想書けよって感じなんだけど、そうじゃないんだよね。なんか自分のさ感想を誰かにちょっと見られたいなって気持ちもあるんだよね。その点このアプリは匿名でそのコミュニケーションとかもしたくてもできないんだけど、すれ違った人にだけ自分の感想が表示されるっていうね、めんどくささとかなく絶妙に自己開示欲求を満たしてくれる感じになってる。さっき話したさハートっていうのを自分の紹介にもらうと、誰かから読みたいって思われましたっていう記録が残ったりとかもするから、ちょっとね嬉しい気持ちになる。人のぬくもりに触れることができるっていうか。あとはやっぱり紹介文が100文字以内っていうのがいいかな。いざ書くとなるとちゃんと書かなきゃみたいなのとかもないから、なんか読み終わったらさささって書いて本の記録を置く場所にもいいかなと思う。はい、という感じで軽く触ってみた感想を話してみたんだけど、いかがだったかな。多分ね今すごくユーザーが増えている時で、アプリの方でもいろいろこう更新がされたりとか、あと本のデータベースとかも昨日なかったものが今日あるっていうこともあったりとかして、着々と改良されてるところだと思うので、今後の展開になんとなく期待しつつ、自分の本の読んだ記録とか、たまに家から出てお出かけした時とかにちょっとチェックしていこうと思ってます。これは積読生成アプリですよ。多分これ見てくれてる人の中にもタクナルも使ってるよっていう人とかもいると思うので、もしよければ感想とかなんかエピソードとかあれば教えてください。ちょっと動画編集頑張ってみるけど、その自分の位置情報が映っちゃったりとか、あと他の人のね匿名とはいえアカウントのことが映っちゃったりとかもするので、どこまで載せられるかわからないんだけど、タクナルのちょっと面白いところが伝わってればいいなと思います。私のアカウントは全然なしちゃんとか関係なくて、あと動画でね言った本とかもおすすめにも入れてないんだけど、これ見てくれてる人とも都内のどっかですれ違ったりとかしてるような気がするので、その説はどうぞよろしくお願いします。じゃあ今回の動画はこれで終わりです。この動画楽しんでいただけた方とか、タクナルやってみようかなって思ってくれた方はチャンネル登録と高評価お願いします。あ、ツイッターもたまに更新してるので遊びに来てください。概要欄に貼ってあります。じゃあまたね、バイバーイ。